Buenas tardes, amigos. どうも、PJLL のパハロンです。YouTube でご覧いただいている皆さん、グラシアスアミーゴース。Podcast で聞いているみんなも、グラシアスアミーゴース。まだ、チャンネル登録してないそこのアミーゴスは、今すぐチャンネル登録して、俺とアミーゴースということで、よろしくお願いいたします。はい、様々な情報をお届けしております。プロレス YouTube PJLL、こちらのチャンネルの方も応援していただけるということでございましたら、月1300円のメンバー募集やっております。はい、メンバー動画なんかもありますんでね、そちらの方を楽しんでいただければということで、ことになっております。はい、ほんでもって、スーパーサンクス機能も開放してますので、動画単体にスパチャビシッと投げられるようになっておりますので、はい、よろしくお願いします。そして、オリジナルグッズね、こちらの方も展開しておりますので、まあ、何か気に入るものがありましたらですね、ご購入いただければというふうに思っております。まあ、いずれも無理のない範囲で、はい、ぜひ応援よろしくお願いいたします。ということで、まあね、いろいろ日数が経っておりますが、まあ私ちょっといろいろありましてね、はい、ちょっとテンションが上がってない部分がありまして、はい、ちょっと動画ねあれでしたけれども、はい、ノアの後楽園 2days もう無事終了しましてね、この後はね、九州ツアーという形になっております。ほんでもって、今日は10月と9日なんですけれども、この後ですね、東京女子プロレスの、ビッグマッチが開催されるという形みたいでございまして、はい、ぜひね、チケットも完売ということで、そちらの方もね、皆さん注目していただけたらと、レッスルユニバース入ってる方はね、見れますんで、はい、ぜひという形でございます。まあ、そんな中ですね、今日は、ノアのですね、10.30、有明大会、こちらの方の全対戦カード決定いたしましたので、皆様にね、お届けしていきたいなと、対戦カードね、お届けしていきたいなというふうに思ってます。もうね、九州ツアーありますけど、もうみんなね、この有明に向かってね、すべてが進んでいますんで、はい、注目はここになってますからね、はい、ぜひね、有明大会、満員の会場にしていただいてですね、声援ありということになっておりますので、はい、楽しんでいただければなというふうに思います。もうね、まあ、若干ね、やっぱ何のために俺は福岡まで行くのかなっていう気持ちがちょっと全くないわけじゃないんですけれども、もう有明でね、有明がいい大会になればいいでしょう。ね。なんで新しいね、ノアの新規ファンがたくさん増えて、ね、ノアもこれから盛り上がっていけばね、いいんじゃないかななんて思っております。そういうノアがこれからやっぱ盛り上がっていくんじゃないかなっていう雰囲気は、後楽園 2days で見ることができましたので、はい、期待なんじゃないかなというところでございますね。はい、それでは行ってみましょう。アベマプレゼンツ有明凱旋 The Return プロレスリングラブ Forever 3 Triumph という形になっております。まあ、ノアの聖地は有明ということでございまして、まあ、私は最近ファンになったものですから、その辺のね、そのディファ有明っていうところですかに対する思い入れが僕はちょっとないのでね、どれぐらいそのノアの昔からのファンの方々がね、そこに思い入れがあるのかっていうのはちょっと計り知れない部分がありますけれども、まあ、皆さんが待っていたということなのではないかなということでございます。で、そこに凱旋するよっていうのと、武藤圭司の引退ロードをね、第3弾がここでありますと。そして、さらに声援ができますというね、声出し OK ですよという大会になってますんで、まあ大盛り上がりね、もう間違いないんじゃないかなというふうに思っておりますんで、ぜひよろしくお願いしたい。みんな行ってね、盛り上げてくれたらななんて思ってますよ。はい。そんな、有明凱旋なんですけれども、10月30日日曜日ですね。はい。開始が16時、会場は14時30分ということで、場所は有明アリーナという形になっております。はい。そして、配信情報としてはですね、こちら、アベマプレゼンツですから、アベマで放送がございます。16時よりね、ライブ放送の予定ということなんで、多分15時半ぐらいからね、やってるんじゃないかなというふうに思います。はい。リアタイできる方は、アベマで見ていただくという流れですね。ほんでもって、リアタイできない方は、このアベマ放送が終わったらすぐアーカイブがレッスルユニバースの方に上がりますので、レッスルユニバースに加入していれば何の問題もなく見れるということでございますので、ぜひ、見ていただければという感じでございます。はい。まあチケットとかはね、
おのおの確認していただいて、はい、購入していただければいいのではないかなというところでございますね。はい、ということでね、全対戦カードね、はい、見ていきたいというふうに思います。まずはですね、こちらダークマッチが一応設定されております。シングルマッチということで、藤村海 VS 小沢大志ということになっておりましてね、まあ、小沢くんもね、連日熱戦を繰り広げているというところで、ございまして、このね、新人枠、一応まあ藤村選手も一応新人枠に入ってますんで、ね、新人ね同士の対決というところでございますが、はい、小沢くんね、この藤村選手に対してね、どんなスタイルでやっていくのかと、もう、ま、なんていうか、でもね、やっぱこうノアってこう新人選手がそんなに出てこないですけども、まあ、基準がいろいろ厳しいとかあるかもしれないですけどね、がゆえにその出てきた新人っていうのはなんかこう未来を感じさせてくれますよね。もうこいつに任せとけば大丈夫だ感がやっぱあるので、はい、あとはその成長を見守っていく段階でね、よりその信頼度が高まっていくみたいなところがありますんで、最近ノアにね、興味あるけどまだ見てないよみたいな方は、この小沢選手をね、あの入り口にして見ていったりとかするとね、いろいろ面白いかもしれないですね。はい、そして第1試合が6人タグマッチという形です。谷口周平、アレハンドロ、エクストリームタイガー VS 曽山ナブ、近藤修司、大原はじめという形になっております。まあ、アレハンドロとね、エクストリームタイガーいますんで、まあ、ルチャの、あと大原選手、ね、近藤選手も対応できると思いますね。なので、あのルチャのね、色が濃い試合っていう感じになっていくのかなという感じでございます。先日の後楽園大会ではね、アレハンドロとエクスリーム大会のシングルマッチありましたけれどもね、はい、なのでそういうこうノアの中で見せるルチャというものも、こういう、ね、外国人選手が入ってくることによって、アレハンドロ選手とかね、学びも多いでしょうし、大原選手はもう全然ね、十分対応できる状態ですから、そのノアの中で見れるルチャっていうものもね、表現していってもらえるとね、いいんじゃないかなというところでございます。はい、そしてまあ曽谷選手ね、谷口選手はやっぱりこうノアのヘビー級で上を目指していくという存在だと思いますので、まあ、谷口周平選手がね、キャラ変してからちょっといまいち正直こうパッとしないというかね、いう部分が僕の中にはありますので、やっぱこう上に突き抜ける勢いというものをね、なんとかここでつけて、見せていただきたいなというふうに思っておりますね。はい、そして第2試合がタッグマッチということで、稲葉大輝、陽平 VS ジャック・モリス、ダンテレオンということで、この試合ダンテレオンが戻ってきますよという形になりました。はい、まあ、ダンテレオンと陽平選手ってね、こう組んでタッグとかでね、試合に組んでいいコンビネーションというものをね、こう見せてたりしたわけなんですけれども、ここではね、対決するという流れになっておりましたので、まあ、あの非常にね、キャラクターのね、濃い2人ですから、非常にね、飛んだり、跳ねたり、っていう系のね、プロレス見せてくれるのかなというところですね。そして相変わらずイケメンのジャック・モリス、ね、ここで稲葉選手と、ということなんですが、はい。まあ、稲葉選手もね、当然このノアのヘビー級で上に上がっていかないといけないし、ね、ジャック・モリスもね、なんとかね、ノアに根付いて、そしてノアの中でさらに上に上がっていくという方向で、活躍してほしいなというふうにも思っておりますので、この稲葉ジャックのマッチアップ、ここもね、楽しみにしておくっていう感じになるのかなというところですね。はい、まあ、ダンテレオンここで帰ってきたってことは、またしばらくね、いるんじゃないかなというふうには思いますので、この後のツアーなんかでね、ダンテレオンと忍者マックの絡みが見れるかもしれませんね。はい、そして第3試合が6人タッグマッチということで、小川よしなり、クリスリージュエイ、矢野康隆 VS 野沢ロンガイ、エイタースペルクレイジーということで、小川よしなり、クリスリージュエイ、矢野康隆はスティンガーというユニットです。はい、そして野沢ロンガイ、エイタースペルクレイジーはペロスデルマーロデハポンというユニットになっております。はい、小川、クリス、矢野組はですね、あの先日の後楽園大会で組んでまして、もう矢野くんがね矢野くんがものすごい躍動感でね、これは矢野くん、これすごい、どうしたのみたいな、一気になんかここで成長感出てきたねと、あのいうのがね、見れまして、一気に矢野くんにね、こう期待感高まってきたなというところがあって、矢野くんもそろそろね、黒色のコスチュームとかにしてスティンガーにもう入っちゃえばいいんじゃないかっていうですね
感じがねすごくしました。陽平選手のね足攻めをスティンガーが後楽園ホール大会でやってたんですけど、小川選手クリス選手の連携っていうのは、まあ、元タッグチャンピオンなんで間違いないわけですけど、そこに矢野くんもねよどみなくね一点集中の足攻撃とかねそういうのをねやっていくっていう姿とかね見てるとですね、もう完全にもうスティンガーじゃんみたいなスティンガーだし、小川同情生としてその清宮海斗選手ですよね、このなんか動きにもすごく似てる部分があるし、矢野選手来たなっていうね、矢野選手来た感がねすごくありますね。で、まあ、そこに対して野沢ロンがエイタスペルクレイジーというねペロスデルマルで8本常にね小川選手を狙っているこのユニットなんですけれども野沢選手がね、ま、毎回僕の動画では言ってますけど、矢野安高選手の初勝利の相手は野沢ロンガイ選手なんですよねでたまにねポカするんで野沢さんがだから矢野くんがもうねその成長ぶりで今度はその野沢さんがポカするわけじゃなく、もう矢野くんの実力でね野沢さんに勝っちゃうこともねこうワンチャンあるんじゃないかなっつって、だからねこの6人タッグマッチね非常に面白いかもしれないですよ。はい、期待感だからねすごく矢野くんによってその期待感がね高まってるっていうですね、いや新人選手によって期待感が高まるベテラン勢との試合ってすごいなって思いながらね僕は今ね喋ってますけど、はい、非常に楽しみですね。はい、そして、第4試合がタッグマッチということで、鈴木秀樹イホデドクトルワグナージュニア VS 田中正人マサ北宮という形になっておりますよ。はい、まあねワグナージュニアも、一旦メキシコに帰ってきたんですけどね、これでまた日本に帰ってくるという形になりまして、パートナーとしては鈴木秀樹選手という形になっております。このコンビもね楽しみですよね。はい、でかいしね分厚いしね、はい、だからそれに対するが田中マサとマサ北宮というこう直線型というかねもうバチバチ型ですよ。はい、そんな2人がねこの鈴木秀樹イホデドクトルワグナージュニアとどう対峙してどう試合を組み立てていくのかっていうのはね非常に楽しみな部分だし、まあ、このタッグマッチの結果次第ではまあねえもしかしたら次のタッグの挑戦者として名乗りを上げるという流れが出来上がってもまあ不思議はないのかなというところありますんで、まあもしかしたらですけどね、だからこう、まあどんな試合内、だからここはまあプロレスを見てて試合内容で好みが分かれると思うんで、どっちが好き嫌いとかね、好みに合う合わないとかね、分かれると思うんで、この僕もこの第4試合はねこの試合を中身を見て、いやこっちのチームに挑戦してほしいなとかいう気持ちがね高まってくるかもしれませんから、はい、ここも意外とね侮れない第4試合になってますね。はい、そしてこの後はねもうメインカード全部ぶっ込みましたっていうカードがね来ました。 GHC のねベルト戦全部もう有明持ってきたからね、ほんとね福岡で見たかったなっつってまあでももう有明でねみんなもう盛り上がってくださいということで、第5試合が GHC ジュニアヘビー級タッグ選手権試合となっております。王者小峠敦吉岡聖輝 VS 忠助ひろきというコンビでございます。小峠敦吉岡聖輝ノアジュニア聖輝軍です。忠助ひろき混合というユニットになります。はい、で、まあ、前回ね、小林成クリス・リッジウェイがチャンピオンだったんですけど、そこに挑んだ小峠吉岡組と、非常に粘り強い、ね、どんなにやられても立ち上がっていくそういうスタイルでね粘り強くね勝ちをものにしたと、そしてチャンピオンになったというところでございます。でそこに、現れた忠助ひろきというところでございまして、まあどういう結果になるか分かりませんけれどもね、吉岡選手ね、非常にね足のダメージがね、膝攻めとかねずっとその小川クリス組にされてたりとかしましたから、足のダメージがね、まあ、気になるところではございますが、はい、まあね今後ジュニアもねここで存在感を示さないとね、ジュニアの中でねちょっと置いていかれちゃうかなみたいなところが出てくると思いますんでね、はい、だから並々ならぬね覚悟を持ってねここは行くのかなというところでございます。先日ね小峠敦忠介というシングルがありましたけど、前哨戦としてね忠介選手がね、勝ちましたんで、
この勢いのままチャンピオンになれるかどうか、非常に楽しみでございます。はい、そして第6試合が GHC ジュニアヘビー級選手権試合です。王者早田 VS 忍者マックという形になっております。ついに忍者マックがベルトに挑戦するという形でございます。ただ早田もうもはや7度目の防衛戦ということになるわけなんですけれども、もう資格なしもうどんな相手が来ても負ける気がしないその早田選手 が負ける気がしないっていうのもあるかもしれないですけれども、まあ、見てるこっちもね負ける気がしないっていうですね、前回陽平さんとね、やったわけなんですけど、陽平選手のこれ勝つんじゃないかっていう流れがね一気に押し寄せたんですけどね、それをねさらに覆い隠していくようなね早田の強さがねブワーって後半また出てくるっていう流れがねありましたからね、こんな底力持ってんの早田っていうのをねまたそこでね見ちゃったんで、もうもはや早田に勝てるね相手いるんですかねぐらいまで早田強いなというところありますけれども、まあ、言うてですね忍者マック奇想天外なね、技を繰り出していきますんで、まあ、もしかしたらねあるよ、うん、ありますよね、早田も見たことのないような技がね出てくるかもしれないし、だからそれでね一発撮りあるかもしれませんのでね、はい、そうすると忍者マックがチャンピオンになるっていう絵がねなかなか想像できませんけど、いやそういう姿も見てみたいなっつってね、ことになりますので、非常に楽しみなジュニアヘビー級選手権試合という形になっておりますね。はい、そして第7試合 GHC ナショナル選手権試合 GHC マーシャルアーツルールという形になっております。王者船木正勝 VS 桜庭和志ということでですね、船木桜庭がですねノアのリングで見れるとね、もう中年以上の皆さんお待たせしましたね、見たかったでしょ、待ってたでしょということになると思いますので、はい、いや楽しみですね。しかもですねこの GHC マーシャルアーツルールという形になっておりまして、こちらはですね KO ギブアップ TKO のみで決着です。3カウントは必要ないということです。はいね、KO するか相手を、ね、もうノックダウンしてしまうのノックダウンさせてしまうのかと、もうた、ね、意識飛ばしてしまうのか、もしくはギブアップを奪うのか、もしくはもうレフェリーが、ね、もう止めるような、ね、形での決着、ね、にならない限りは試合が終わらないんですよ。それを船木桜庭でやるんですよやばいですねこれはまたね楽しみでしょう。はい、まあ、そしてフリーノックダウンフリーエスケープということで、私な あんまりよく分かってなかったんでツイッターで聞いてみたところですね、はい、道兄さんが教えてくれたんですけど、まあ、何回ノックダウンの何回、ね、ダウンしてもいいよと、ねで何回ロープエスケープしてもいいよという、ね、形ですね、はい、で3カウントフォールはないということですね。そしてあとイエローカードというのがありまして、イエローカードが3枚出ると、反則負けになると、はい、いうことみたいでございます。はい、あと場外エスケープも OK で、場外エスケープありますで、サミング金的噛みつく行為とかはダメですよみたいなね、ことがね、はい、ありますね。ということでね、はい、なんかこうでも、マーシャルアーツルールね初めて僕は見るのでこの GHC マーシャルアーツルールっていうの初めて見るので、ちょっとどういう展開になるのか全然まあ、予想がつかないですけれども、まあ、基本的にはそのリング上でね、はい、もう真剣勝負みたいな、真剣勝負というか、まあプロね、こうじっくりもう対峙して、はい、それぞれの、ね、まあ、だったりとかね、間合いを生かしつつとかね、緩急をつけつつとか、いろんな攻めをね、関節を取りに行くのかとか、打撃でなんとかするのかとかですね、まあこれでも一発 KO もあり得ると思うのでね、非常に緊張感のある試合になるのかなというのを思うに楽しみですし、それがまあ船木桜庭であるっていうですねこれはもう
ちょっと第7試合がメインだっていう人もいると思うんですよね。ご自身のファン、船木さんのファンとかね、桜庭さんのファンとか、もしくはこの船木桜庭選手のね、このプロレスラー人生をね見てきた方々とか、もしかしたらね第7試合がメインだっていう人もね当然いるかもしれませんが、はい、これ有明で見れますんで、はい、ぜひご来場ください。はい、そして第8試合が GAC タッグ選手権試合でございます。王者杉浦隆、小島さとし VS 剣王中島勝彦という形になっております。これ剣王中島勝彦ね、ちょいちょい出てくるんですよね、タッグでタッグで出陣するんですけど、まあ、前回ね杉浦さんと小島さんはねベルトを取ったばかり、一番危ないタッグチーム、タカ&サトシと危ないデカ風にねなんか言ってますけど、はい、これどうするんでしょうね。ベテランの絵を描くってねなればこの2人だし、まあでもね新しいノアの景色を見せるという形になれば剣王中島和彦も十分考えられるし、はい、これはまあそのフィジカルで圧倒するんだったら小島選手がまあでかい方に入るし、杉浦さんのフィジカルコンディションもめちゃくちゃ素晴らしいので、フィジカルでドカンって圧倒できるとは思うんですけど、そこにこうベテランのうまさっていうのがね小島さ、杉浦組にはありますから、はい、高&サトシね、高&サトシにはありますから、そこをねこうどう剣王長島組がね突破していくのかというところになってくるのかなと。前哨戦ではね、まあ、相手をボコボコにしてましたけど、剣王中島組がですね。はい。これ、試合になったらどうなるかわからないよと。ベルトがかかるとどうなるかわからない。ね。非常に楽しみなタッグ選手権になったのかなというところでございます。はい。そして、第9試合が6人タッグマッチということで、プロレスリングラブフォーエバー3トライアンプでございます。はい。こちら、武藤敬司、丸藤直道、稲村良樹、バーサス。棚橋宏志、真壁東儀、本間智明という形になっております。はい、武藤さんの引退ロード第3弾トライアンフでございます。はい、棚橋選手、真壁選手、本間選手、新日本プロレス勢がノアのリングに来てくれるということでございます。はい、なのでね、この後武藤敬司がね 1.4 東京ドームに行くのか行かないのかっていうのがね気になるところではございますが、はい、どういう形になるでしょうね。まあいずれ武藤さんのね新日本のリングに上がるってこともあると思いますんでね、はい、その時はねぜひ皆さんね楽しんでいただければというふうに思いますが、まあこれ前回ねこの発表があった時の後出した動画でも言いましたけど、まあ、ぶっちゃけねもう稲村良樹が無双できると思うんですよね僕はもうコンディション的にも圧倒的にいけると思います。うん、しかもあの清宮海斗、稲村良樹 VS 鈴木秀樹、藤田和幸っていうね前哨戦がね後楽園であったんですけど、後楽園 2days の中にあったんですけど、まあその時の稲村選手がねもう鈴木秀樹選手をねバッチバチぶっ飛ばしてましたからねそう考えたらですね、はい、もうフィジカル的にはもう稲村良樹怖いものはないぞというところでございます。で前回出した動画でも言いましたけど、まあ、一応武藤さんの引退ロード第3弾なんですけど、これねこのメンツの中でねあの正直全員食えるなって思って、もう本当はこう武藤さんを立てないといけないとかねいろいろあるかとは思うんですけど、いや俺は稲村選手ね食っちゃっていいんじゃないかなと、もう全員食っちゃえばいいんじゃないかなというふうに、まあ、正直思ってます。はい、そのこのセミでここのメンツに稲村良樹がいるっていうのはですね、はい、いくらね真壁さんもまあでかくて、まあ、本間さんも頑丈でとかね、棚橋選手もねエースとして存在しているっていうね新日本プロレスのメンツとはいえですね、いやもう今の稲村良樹だったらですねこれ全員ぶっ飛ばせますフィジカルだけでなので、まあ、僕個人的にはもうこの試合の主役は稲村選手だと思ってます。はい、だからその期待感に僕は応えてほしいなと、いろんなものをね気使う場面が正直言うとこのメンツの中で、しかも武藤敬司引退ロード第3弾という流れの中で言えばあるかとは思うんですけど、いやまあここはもう稲村が行くしかないでしょうというふうにね、まあ、個人的にはね期待してます。
はい、そして第10試合がメインイベントでございます。 GHC ヘビー級選手権試合、王者清宮海斗 VS 藤田和幸、ノア最強の男藤田和幸をですね指名する清宮海斗、最強を超えていかなければ俺たちのプロレスができないんですよっつって、もうほんとねバカ真面目いや言い方悪いけどほんとねバカ真面目だよな、キヨピな。だけどね、そういうバカ真面目なとこがいいよな。やっぱね、まあいろいろあると思いますよ、プロレスの見方はね、皆さんそれぞれいろいろあると思います。だけどなんだかんだ言ってやっぱ気持ちがねあるかないかっつうところがねやっぱ一番重要だと思うんですよね。これはもう新人選手だろうがベテラン選手だろうがもうそこは変わんないと思うんですよ。やっぱ気持ちがね見えるかどうかみたいなね、ところはやっぱ非常に大事な部分だと思いますので、まあ、キヨピはね今そういうところにターンというかねなんか来てますからね、はい、気持ちを見せてぶち上がっていくターンに今いると思うので、ここで藤田和幸持ってくるっていうですねいや壮絶なメインがね繰り広げられるんじゃないかなっつって思ってますよ。はいね、もう藤田選手はねもういやもうどうやったら勝てるんですかっていうレベルで強いですいやもうねこんな50歳いますみたいなね感じで強いですいや本当にもうねベテランだからどうたらこうたらっつってね試合も見ずに言ってる人たちいると思いますけどね、今の藤田和幸見たらねそんなこと言ってらんないから、てかノアのベテラン勢みんなそんなのばっかりだから本当に、だから試合を見て判断してください。アベマでね無料でありますからね、はい、なのでぜひ見てからね、自分のね空想物語のままね過ごしてもいいんですけど、まあ、ぜひねこの有明でそのこれからのノアを作っていく清宮海斗というものはどんなプロレスをするのかと、ね、これまでいろんなね伝説を作ってきた藤田和幸というレスラーはどんなプロレスを今やってるのか、ぜひねその目で耳で感じてください。はい、なのでゆえにこの有明ね、ぜひ楽しみにしていただければと言ってですね、清宮海斗も清宮もですねエルボー強いっすよバッチバチ打ち込んでますよ。はい、しかもエルボースマッシュもねだいぶこうバチコン入ってるんじゃないかなと、対抗戦を思い出して見ていただければわかるかと思うんですよ。新日本プロレスとの対抗戦ね思い出して見ていただければわかるかと思いますけど、岡田選手ねだいぶ痛がってたと思いますよ、キヨピのエルボースマッシュね。いやあれはねこうあれをね藤田和幸にバチコンぶち込んでいくっていうね、それでも藤田和幸大丈夫っつう感じなんでね本当にねすっごい、まあ、前半はねやっぱこうグラウンドのキヨピもねグラウンドで相手を自分のコントロール下に置きたいみたいなところがね最近見えてきてますから、で藤田さんもグラウンド得意ですから序盤グラウンドの展開からスタートしていくと思いますけど、やっぱね中盤後半はね激しい打撃の応酬とかね、はい、キヨピだったら飛び技とかねそういうのも出てくると思うので期待していただければというふうに思いますね。なのでぜひアベマで無料放送もありますし、はい、見ていただければというふうに思います。ほんでもって、お近くの方はぜひ本当有明にね見に行っていただければと、まあなんだかんだ言って武藤選手のね引退ロードもありますので、はい、武藤選手のねでしかも声援 OK だから武藤コールができますよと、武藤武藤っていうね声援 OK もできるし、いやどんな有明大会になるのか非常に楽しみでございます。まあ、また僕なんかはコロナ禍の中でねノアファンになりましたから、声援があるノアの大会ってね見たことないんですよ。はい、なのでそういったところも考えると声援ありのね、ノアの試合というものは一体どんな風になるのか非常に楽しみに、はい、したいなという風に思っておりますので、もう今ノアはね有明に向かって全力なんで、皆さん全力で有明、楽しんでいただければという風に思います。ということで大会概要をもう一度チェックしておきましょう。アベマプレゼンツ有明凱旋 The Return プロレスリングラブフォーエバー3トライアンフということでございます。10月30日日曜日
開始が16時、会場14時30分、有明アリーナです。まあ、16時スタートなんでね、夜8時ぐらいには終わるんじゃないかなと、4時間興行ぐらいで想定していると、まあいいのかなという感じはしますね。で、まあ、配信としては、アベマで配信ありますので、はい、ぜひ皆さん、アベマで、見られる方は見ましょう。まあ、僕もね、アベマで見て、まあ、この後ね、その後に、まあ、夜9時ぐらいからライブね、やる予定ではいます。はい。なので、ぜひ、このね、有明の後、一緒にね、このチャンネルで盛り上がっていただければな、なんていうふうに思いますし、はい。まあ、アベマのリアタイできないんだよっていう方は、アベマの放送が終わったらすぐですね、レッスルユニバースに上がりますんで、はい、レッスルユニバースでお楽しみいただければというふうに思いますので、まあ、とにもかくにもレッスルユニバース入ってればね、はい、武藤敬司の引退ロードとか全部見れますからね、はい、まあ、ぜひ楽しみな10月30日ということで、10月をノアで締めくくっていただければというふうに思いますので、よろしくお願いいたします。はい、ということでですね、様々な情報を発信しておりますプロレス YouTube PJLL なんですけれども、まあ、こちらのチャンネルの方もね、応援していただけるということでございましたら、月1300円のメンバー募集やっておりますので、ぜひよろしくお願いいたします。まあ、メンバー動画とかね、見れますんでね、楽しんでいただければというところでございます。ほんでもってスーパーサンクス機能も開放しておりますので、動画単体にスパチャビシッと投げることもできるようになっております。ほんでもって、オリジナルグッズなんかも展開しておりますので、はい、ぜひそちらの方もね、気に入るものがあればですね、購入していただければという感じでございます。はい、いずれにせよね、無理のない範囲での応援でよろしくお願いいたします。はい、ということでですね、いやー、有明ね、楽しんでいただければ。この後ね、私九州ツアーに出かけますので、九州ツアーとか福岡に行きますので、まあ、ちょっとね、動画の、更新頻度が あんまりいっぱいにはならないかなという感じではございますが、気長にお付き合いいただければと思いますので、よろしくお願いいたします。それでは皆さん、また次回の動画でお会いいたしましょう。セーニョス、アミーゴス、ホーミーズ、クソ野郎ども、アイアム PJLL、 ウィアーPJLL。 Check the mic and make sure it sound right, boys.